じゃーん、アザリエのベースボーカルクオンナナミでーす。戻ろっか、あの頃に。ごめんね。遅かった。それじゃあラストいくよ閉めた願いは空を目指すユリコ島なくすも
逃がさない限界まで引き絞るパンチ切れそうなつぐ